二条城がこういうわけですよ。いいですね、この空間。あれ、血のあばらでしょ。ああ、二条城じゃない。たたらばか。人間に面白らせてやろう。もしかして、もののけ。さあ、やってきましたよ。本日は、ホテル座水京都ということでございまして、本日のお部屋、4階建ての3階のお部屋となりまして、374号室ということでございまして、こちらのホテルの、広さで言うと2番目に広いお部屋ということでございまして、こちらのお部屋ですね、2畳スイート112平米ということでございまして、これとこれ両方2畳スイートかね、ここが2畳城が見えてるんでね、2畳スイートということで、ちなみにここが、中庭になるんでね、この辺がまあガーデンビューになるというね感じでね、なっているわけですよ。ちなみにこの上の4階は、この辺りがね、トップスイートになっているということでございまして、まあ、それでもこれ112平米もありますのでね。では、ルームツアー、カミューということで、まずはこういう感じでね、姿見がございまして、これはあれかな、スリッパとか靴を置くところがありますね。そしてあれは、ちょっと何のために使うのかがよくわからない。そしてまずスイートといえばお決まりということで、トイレが2つあるわけですね。さあこちらのトイレは、おいいですね、シンクがあって、これは開くのか開かないのかで、TOTO ネオレスト AH1 ということでございまして、ウォシュレット本体表示部はね、綺麗、運転、便座節電匂い綺麗ということでございまして、これがいいですね、キラキラしておりますよ。さすがということでございまして、これが、三井不動産の流儀というところでございましょうか。そしてこちらにね、クローゼットがあるわけですね、まず。そしてリビングがダーンとやってまいりまして、いいですね、この空間。ちょっと、あ、これはもしかして、もののけ、もののけ姫の世界観じゃないのか？ここはもしかして。ちょっとこう、あしたかの気持ちになって、ちょっとこちらに臨みましょうか？あしたか様、あなたは、えみしの村から、はるばるやってきたのにもかかわらず、いきなりたたり神に、たたり散らかされ、そして、エボシ様には、鉄砲で撃たれそうになり、そしてさらには、ことぬし様に、荒ぶられてしまい、自己棒の、罠にはまり、もう最後には、獅子神様が、トロトロになって、液状化して、上から襲いかかってくるという非常事態になりましたことを、ここに深く、深く、立て祭り上げ、早漏つかまつり、ございまして、早漏。何言ってんだ。ということでね、非常にもののけライクな感じで、これはまさにえみしの村を表しているのかもしれませんね。えみしの村の技術がここらへん、ここらそこらにふんだんにこうね、
ぱこの中にヤッフルの餌なんかも入れてたのかもしれませんし、西野村の技術がふんだんにこの辺に配されてるんでしょうかね。そしてウェルコンスイーツがねやってまいりまして、これ何やね、金柑なんかな。そしてこの、いや、いいですね、このせんべいのようなものもございまして、これはパイかな。そしてこれがね、こう片手ではちょっと開けにくいんですけど、お茶が入ってるんですよね。そして南部鉄器のこのね、これがいいですね。これ南部鉄器ちゃうか、えみしの村の技術かな。しつこくいくぞ、しつこくもののけテイストでいってやるわーって。で、こういう感じのね、お酒類などがこう置かれてるんですよ。こう自分で作れるようになっててね、このカクテルなんかも作るのがいいんじゃないでしょうか。響きでしょ、で、六人。で、ナインリーフスでしょうか。こういう感じでね、自分でこう好きな感じにカクテルを作ってみては、いかがでしょうかということで、この中にアイス。ね、入れたりするんでしょう。そしてエスプレッソマシンがございまして、コンプリートのお水があるわけですね。で、ティキュール類ワインでしょうか。そしてこちらがヤッフルの餌か何か。お値段はこういう感じとなっておりまして、グラス類もこうね、かわいいのもあるんですよ。で、こういう感じでしたね。ミニバーになっておりまして、こういう炭酸水の山崎のお水や、こうシャンパン類などもね、ありまして、そして、これがヤックルの餌でしょうか。そして、これはヤックルから取ったチーズ。ヤックル犠牲にしとれんげーって。そしてデロンギのポットということでございまして、これなんだ？あ、これアスペールなんや。ということで、そして、こういう感じになってるんですよ、リビングはね。いいで、もののけ姫。あ、やっぱりもののけ姫のワールドが、やっぱりふんだんに再現されてるんでしょうかね。これはまさに、あれなんかももう、はっきり言って、あれ、おことぬしのあばらでしょ。ってことは、これはおことぬしをスペアリブにして食べたな？エボシ御前。ありがとうよ、わ。悲しいことだ。一族からたたり神が出てしまったとかちょっと似てるんちゃうおっことぬしちょっと似てるんちゃう。してこういう感じでね、ちょっとね、もう今これ夜中なんで、あそこがね、二条城になってるんですけどね、ライトアップも終わってるということでね、あ、二条城じゃない、タタラバか。なんとしてでも、もののけにしていくぞーいうことで。たとえ我が一族、ことごとく滅ぼうとも、人間に思い知らせてやろう。言って。たらららららららー言って。いいですね。そして、こちらに行くとですね、こちらに行くと、こういうね、ちょっとタタラバの重火器類をこう模したようなものもございまして、エボシ御前の武器になるんでしょうかね。ああいう中にこう、重火器類の弾とかをね、こう装填して運ぶんじゃないでしょうかね。タタラバ家、伝世の至宝ということでございまして、スイングタタラバということでね。
I see turtle boy! ありがとうよ、若いの。悲しいことだ。一族からたたり神が出てしまっちゃう。ベッドは180センチぐらいあるんかな。これは180センチぐらいあるんじゃないですかね。で、ベッドのこのバックボードもいいですよね。非常にこのここで、やっぱりモロとかもね、さんと一緒に寝てたんじゃないかと思うわけですよね。そう思いませんか、モロさん。いかにも人間らしい手前勝手な考えだな。サンゴは一族の娘だ。森と生き、森が死ぬ時は共に滅びる。何を言ってんだーいって。こういうね、この部屋からもこう二条城がこう見えるわけですよ。そしてこのビジネスデスクがこういう感じでありまして、でこういうね筆類とかね、こういう墨汁類が置かれて、青に黒に赤でしょ。これ全部屋鉛筆に変わってんのかな思ったら違いましたね。こういうスイートは未だにこう硯とかが置かれてて筆で書けるようになってんや。これで、そうですね、お金配りおじさんの前澤社長にでもね、ちょっと願い事を書いてみるのもいいんじゃないでしょうかね。こういう感じでね、こう手紙が書いてるんで、こう、こういう紙にね、お金配りおじさんにこうお願いしてみるのもいいかもしれませんね。前澤か幕府しか勝たん言うて。そして、こちらに行くと、こういうね、化粧台がございまして、ドライヤーはホリスティックキュアということでいいんですよね。奥に行きますとこういうクローゼットになっておりまして、こちらでね、服を着替えたりするのがいいんじゃないでしょうか。そしてこちら洗面となっておりまして、こちらで前澤、こちらでマクベイがね、こう用意してたんじゃないかっていうところがね、手に取るように想像できるじゃないですか。こちらにおっこと主、こちらに獅子神様みたいな感じでしょう。わかりやすく説明するとね。そしてアミニティ類がこちらにございまして、こういう感じで立てれるんですよ。ね、こういう感じでマウスウォッシュとか、ヘアブラシ、カミソリ、歯ブラシ、ボディローションなどがございまして、いいですね。これもちょっとこのエミシの村からアシタカが持ってきた的なテイストは感じますね、非常に。そしてこちらのトイレももちろん開くんだよな。開くんけー、わかっとれー。そしてこちらがね、タタラバのお風呂ということで、こういう感じの大理石になってるわけですよ。タタラバでみんなでこう、えんやこーら、えんやこーら、言うてね、しっかり仕事した後の体をこちらで洗い流すのもいいのかもしれません。こうね、ちょっとこう段差になってるところにこうね、乗ってくつろぐのもいいですし、あの中にはバスソルト。そして、こちらにはヘチマスポンジがございまして、アメニティールがね、こういう感じでシャワージェル、コンディショナー、シャンプーというね、ことで、これはパフューム、サトリというな、なんか名前のもんなんですかね。こういう感じになってるわけですよ。いや、いいですね。これは完全に、前澤社長が、ZOZO タウンをこうね、構築していった、プロセスに基づいてね、
設計されたお部屋なのじゃないかということを強く感じつつ、それでいてしっかりともののけワールドは噛み締めていくっていう感じのね、もうほらこれも自然を大事にし、そしてもののけに感謝、立て祭り早漏ということで、大自然は、いかに育まれていくのか、そして、前澤社長のゾゾタウンはいかにして成長したのかということをね、如実に表しているんじゃないでしょうかね。張り詰めたカムカ、震えて乱行へ、月の光でざわめく、前澤の心、研ぎ澄まされた金の毛の嗅覚、その喫茶機によく似た、そなたのゾゾ顔、悲しみと怒りに非ゾゾ、まことのゾゾが知るはゾゾのせい、ドレミファソゾゾゾ、ゾシラソファミレゾ。ありがとうよ、若いの。いいお部屋だ。